はい、今回も、僕のチャンネルを見ていただきましてありがとうございます。はい、じゃあそれでは前回の続きです。はい、今ここに打たれましたね。はい、一応圧倒的にね、白優勢とは言ってますけど、はい、まあ、僕がね、ここから代わりに打ったら当然負けてしまうでしょうしね。はい。はい、で、ここに打たれましたね。はい。まあ、この手でね、ここに打てば、完全なね、地になるんですけど、まあ、これじゃあ追いつかないっていうことですよね。で、打ち込みまして。はい、付け伸びましたね。まあ、普通は、まあ、こう、ツケもね、考えられるんですけど、やっぱかけられてしまうと、何かと、嫌でしょうね。やっぱりここは最強に頑張るのが井山さんですね。で、コスみました。ここはね、この辺りの切りも狙ってますね。ツケとかこちらツケとかね。で、ここ、跳ね出しはすごいですね。これは、多分1秒も考えないですね、僕は。これは本当にすごいなと思います。ここは打つんだったら、ツケしかね、思いつかないとこです。この狙いは、もし切ったら、このように打って、これを捨て石にして、コスミつけて、こちらの一段を狙おうという、ことですね。はい。で、まあ、それは黒も嫌って、押しからこう切りました。で、かけまして、これは一回渡りましたね。これ、跳ね出しを見てるので、ただ、ここと変わるのでね、まあ、非常に頑張った手です。こうやって、こうやって。まあ、切りが残りましたけどね。で、滑って、まあ、この一段を生きなきゃいけませんもんね。はい。コスミつけて、これを決めて、コスみました。まあ、ここの切りを狙ってますよね。で、取りまして。曲げました。で、取りましたね。これね、現状どうなってんでしょうね。まあ、つなぐってことはね、ほぼないんでしょうね。つないだら、こちら打たれて、よくないですからね。まあ、ここのコウは頑張りきってっていうことですね。ここで、頑張って曲げましたね。で、跳ねまして、白も切らずにね、跳ねて、さらに抵抗ですね。で、取りまして、押し。ここで、ここの2目は解消しましたね。で、出切りって。これはね、現状どうなってんでしょうかね。まあ、そうですね。こうなってみるとね、やっぱりこの石が切ったとはいえ負担なので、まあ、こうやって頑張る、これ取るだけじゃね、勝てないんでしょうね、やっぱり。ですから、まあ、出ましたけどね、やっぱり。これにはこうなりますよね。やっぱりこの石を助けないと勝負にはできないと。で、それだと白も助けました。
このね、逃げるところがね、特にね、発展性がないところですからね、非常に辛いところですよね。はい。疲れて。あとはね、白はまあ収めるだけでね、割と、形勢はね、余裕がある進行です。で、こうやって次白はどうしたでしょうか。あ、つなぎましたね。はい。で桂馬。なかなかねこういう石にはね普通ならないんですけどね、プロ、トッププロ同士のね碁では、この一段も生きるのがやっとですね。まあ、この紙取りがあるんでね、まあ行きですね。はい。まあ白はあとは一歩一歩。はい。一歩一歩でいいですね。はい。黒はここ打ってるんですけど全部ダメみたいなところで、非常に辛いです。ちょっと無理気味にこう切ってきました。ただ、なかなか生産はないんでしょうね。こうなって切って、まあここまでで、まあつなぎこれで切ったりしても、まあこれ目ですもんね。まあ目はありから、まあここを取ってるだけじゃダメっていうことでしょうね。はい。でつなぎまして、はい、じゃあ最後までねちょっと並びたいと思います。はい。これは何か打たないと、こうやりました。まあ必死の頑張りですけど、こうやりました。で切りまして、つけまして、取って、これにはここですね。で取りには伸びて、はい、ここまでですね。はい。ちょっとね分かりにくいかもしれないんですけど、まあここのこうやっても切りがね残ってまして、ここのこう争いながらやれば余裕があるっていうことですね。はい。ということでね、今回のね名人戦のねこの大一番は井山さんの完勝という結果でした。はい。現時点でもね井山さんが名人戦リーグ5戦全勝で、一力さんはね4勝1敗なので、はい、まあ、まだねどうなるかは分かりません。分からない展開かなと思います。残り3局ですね。はい。芝の虎丸名人にね挑戦するのはね果たして誰になるか、はい、楽しみにしたいと思います。はい。ぜひねチャンネル登録の方も、よろしくお願いいたします。はい。じゃあそれではこの辺りで終わりにしたいと思います。はい。それでは失礼します。